橋本がジュニアに聞いてほしい居酒屋で気になる細かいこととは。ジュニアさんとかの、僕うまいこと言うのは多分ジュニアさんの影響やと思うんですよ。なんかあの2つの意味でとか多分言うてはったんで、その当時から。はいはいはい。で、あの細かい本とかも全部読ませていただいてるんで、そのなんか細かいとこは僕こういうとこちょっと自分も細かい、これジュニアさんどう思いますかっていうのあるんですけど、ちょっと聞いてみる。これあのたまにその居酒屋さんとかで皆さんもこのバーって先輩とかと熱い話してて、お作り御種盛りみたいな頼んだとするじゃないですか、でバーって店員さんがお作り御種盛り持ってくるじゃないですか、でバーってここはもう結構な熱量を帯びて盛り上がってると、でも店員さんが置いて帰らないですよね、で何やろうと思ってあのタイミング見てあのなんか入ってきて、あのすいません御種盛り の, あの説明の方をさせてもらっていいですか、ね、いやそのいやいつもは御種盛りの説明はいいですけど、いや今こんだけ話してるんやったらこれがどちらの港で取れたそのワカサギでとかもいらないと思います。ああいういらんね、こういうことです、嬉しいですこういう共感を。いらんわそれは。あと居酒屋さんと俺は説明大好きや、説明欲しいですか。でも割って、待つなと、それ出て行けよと思いますよね。出て行け、出て行けと、立ち去れと。あと居酒屋さん意外と気になんねんな、それそうなんです。営業時間とかもたまに先輩に予約取っといてって連絡するじゃないですか、どれぐらいまでやってます、ホームページ見ても書いてなかったりするじゃないですか、そうですね、あの夕方6時から、店長がね、力尽きるまでですとか、ちゃんと言えと、店長が眠たくなるまでとか、いや、しんどいな、今日の気分でとか、それちゃんと言えと。あ、でもそれは、はい、いいように捉えてたけど、俺、あ、じゃあいつまでもやってくれんねや。いや、でも何かそれ、ね、いや、でも後輩からしたら、お開きの時間もちゃんと分かっとかないと、また行動しにくいんですよ、なんか。先輩もベロベロで、でも先輩って、まあ、その辺なんかちょっとあるやんもうそろそろ行こうかって言える権利が先輩にあるから、まあ、そうか、そっか、ジュニアさんダメよ、もう最近もうグダグダになるから椅子に持たれてずっとこうなってるから、やっぱ切ないと。この間飲んだな、飲みました、つい最近、はい、あ、もうやばかったやろ、おめえや、やばかった、やばかった、寄ってはりましたけど全然大丈夫な感じでした。うそや、おねえやろ。あ、おねえなんすか。なんかね、ちょっと昔より柔らかいオーラを感じました。うんうん、楽屋ご挨拶行った時も打ち上げの時でもなんか全員のなんか目を見て結構喋ってくれるというか、あのもうでもめっちゃ柔らかくなりました。やっぱ全員の目を見て喋る人になりました。髪の毛切った、ジャックナイフがよむちゃくちゃお優しい感じになりました、オーラが。ちょっとあと、まあ、まあこれも雑談みたいなことでいいよね。いいよ、橋本のこの感覚を、はい、ジュニアさんどうですか特集でいいよ。皆さん女性とご飯食べた時に、あの一口ちょうだいっていう問題って起きるじゃないですか。一口、女の子言うね、はい、うん、で、まあ、お互いケーキを食べていて一口ちょうだい、これはまあいいんですよ、はいはい、なぜならマイフォークがあるから、はい、一口ちょうだいってそちらのフォークでこちら の, あのチーズケーキなりガトーショコラを裁断する分には結構なんですよ、はいはい、ただそちらがなんか、まあ、カレーでも何でもいいですよな、はい、まあ、なんかスプーンとか箸のみを使うもので、はいはいはい、フォークは使って払わない、はい、僕はケーキを食べている。一口お前ケーキで女カレーいや、そうやな話よりそっちが引っかかんねん、おかしいな、ね、その純喫茶行かない怒らへん、いや僕らは2軒目で見たらあるじゃないですか。まあその形状がフォークを使ってないと、はいはいはい、で僕はフォークを使って食べて一口ちょうだいの時にフォークで器具としてのフォークは1個しかない、うん、でもわざわざ一口ちょうだいのためにフォークもう1個くださいっていうのもこの女性なり、はい、その人もなんか衛生面気にしすぎてるからエチケットとしてあんま言わないじゃないですか。じゃあこれだから一口ちょうだい、分かりましたと。ただ私は今食べてる最中でこの一口は食べた方がいいですよね。で食べた時に相手にこのフォーク後に渡すわけじゃないですか。甘噛みで行ったら残ってしまうチーズケーキとかガトーショコラなんてもんはかといって次のターンだからといって綺麗にするために眠り倒してもまたこれは問題だと。だよな、気持ち悪いよそんな、ま、特に橋本の下唇くぐり抜けたフォーク嫌やな。なんかそうなんですよね、ちょっと分厚すぎる、分厚いからデロンっていくもんな、全部こそいでいきたいもんね。そうなんです、もともと薄かったんですよ。でもなんか歴代の彼女たちが眠りついてきたからちょっと太くなった。いやもうほんならフォークどうでもええやんけなんやねんお前フォークだけでオチが大事だ、やかましいお前うまいっすね、こういうほんまにこういうのすぐ言ってきますわ。もう好きやらな、こんなとこ見つけたら皆さんにね刺さる話だったらよかったなと思います。フォークだけにコンプライアンスがもうちょっと前の時代だ殺すぞって言ってた続いて和牛川西が指摘する水田の潔癖症、しかし水田も不満爆発。
潔癖もちょっと入ってるんですよ。あ、潔癖入ってる、はい、だから楽屋とかでそのこっちからこっち畳でこっちからこっちはその普通に土足みたいなところがあるとするじゃないですか、うんうん、ほんならもうみんなこう畳のとこで裸足のまんまちょっとだけなんか物をパッと取って戻ったりすることってあるんですよね、うん、はいはい、ありますね。ほんならもうそのこっちに一歩でも靴下で出ようもんなら、うん、あ、やめてやめてやめて、これはトイレにもつながってる土足の部分やからトイレを裸足で歩いてるのと一緒やからやめてとか言うんすよ、うん、そのぐらいそのだから普段からちょっとこう仲間内でもあの人潔癖やな煙たがられてるんですよ。これでも分かりますよね。で、分かります、共感分かりますよね。いや全然分からない。そう、ええやん。いや、トイレも、うん、じゃあトイレも歩いた靴でその楽屋のこの土足のとこも歩く、ほなもうトイレと同じぐらいここが汚いじゃないですか。そこを靴下で歩いてそれでこっち戻ったらもうここもトイレと同じぐらい汚い、そこに先輩が寝転がる、トイレで先輩を寝転がらせるんかって話いや例えば自宅やったらな、はい、それ守ってくれっていううちこうやってるからって言うけど、楽屋ってもう共同の場所やん、うん、共同の場所やからこそ綺麗にみんなが快適に使う、まあ、みんなそういう意識はいるけども、はい、まあいろんな人がおるから、うん、いや僕間違ってないですけどねいやただでもまあそじゃあ100歩ですね、潔癖はまだそのいいとして、うん、一回なんかみんなでこうライブの打ち合わせしようってなった時に、うん、なんかこう一人だけ荷物置いたままどっか行ったんですよ、うん、で打ち合わせ始めたのになかなかできない、戻ってこないから、ね、困ったもんやなそれは。遅いなあいつみたいになってる時に、うん、いやちょっとこのカバン置いていってたんで、うん、カバンちょっとこう地べた置いて、うん、あいつ絶対に下に置いてるの見たことないよな、うん、下置いといたのか、うん、みたいになってちょっと隅っこの方の地べたにポンと悪いいたずらやちょっとな、はい、水田のカバン置いといたんですよ。ほんならしばらくして帰ってきて、うん、ごめんごめんごめんって言って自分のその地べたに置かれてるカバン見た瞬間にこうやって無言でこうやって拾って、無言で机の上乗して、うん、みんなのことゆっくり睨みよ普通芸人やったら「なしてんねんおい!」とか「おい汚いやんけ!」っていいじゃないですか。もう何も言わんとこのまま戻ってきてその日のことまだもちろん許してへんやろ。全然許してないいやそれで言うたらカバンを机に置く方が俺は嫌やわ。なんでですか。汚い、そんなもん。いや僕のカバンは汚いところに置いたことがないから綺麗なカバンなんですよ。いやいや、そのカバンを椅子に置くとか、はい、地べたに置くのもあれやけど、はい、机の上に置かれるのは俺そっちの方が嫌やわ。あ、汚いカバンを使ってらっしゃるってことですか。だって僕のカバンはずっと上に置いてる。いや、思ってること全部言うたよ。僕のカバンはずっと上に置いてるから綺麗のから別にここ置いてもいいんですけど、だからここにある肘をここに置くのと一緒ですけど、うん、ジュニアさんはそのいつもその汚いカバン汚い置いてるからそこの上に置いた時に汚い。いや、どっかお前床置いたりするやろ。置かないです。カバン置かないです。持ちます。持つかここに挟んでお前置いたらなんかちっちゃい子供が車に跳ねられそうになったらどうすんねん。カバンこうですよ無理や。カバンは守る。カバンも守ります。はい、嫌なんですよ本当に。でちょっと話持ってたで。いや何でも持ってないやん。持ってるような話でもなかったわけ。僕のカバンがそのままポンと置いただけで怒ったようなこと言ってましたけど、うん、そのなんかマフラー的なもんとかなんかそのちょっと帽子的なもんとかもとかも下に置いてたんですよ、はあ、こいつらは、はあ、身につけるものを、うん、そのこの床を言うたらトイレとつながってるわけですから、はあ、トイレにその置いたやつをここにトイレに落としたマフラー負けますか。そもそも打ち合わせに時間通りみんな集まってやろうって言ったのに、お前どこ行ってて。社員さんと喋ってました。そ打ち合わせが始まらへんねん。お前がいいんから。お前が悪いやんそれ。今ので俺のこと一生許さへんけんか。お前が悪いやん一言でめちゃくちゃ睨んだやんけ。その目でした。うん、いや だからって何でも許されるわけじゃないですよ。いやお前トイレなんか全て地続きや。世界中地球上全部トイレと地続きやで。だからトイレからたくさん離れてくれれば離れるほどだんだんマシにはなります。えだからトイレからだからすっごい離れた道路とか。じゃあこのお客さんは全員汚い足してんねん。足は汚いです。すいません。そしてここからは収録後に毎回撮影している楽屋トークをテレビ初公開。結構水田さん潔癖症だったじゃないですか、うん、ジュニアさんも共感するかなと思ったんですけど全然違うね。おこれは綺麗好きっていうぐらいの、はい、そんなちょっと靴下でその辺歩くなんて全然余裕やもん。おお、お子さん生まれていろいろ
するしね。はい。そんなトイレからどうなんて言うてられても、ここでうんこすんねんから。ジュニアさんがもう漏らしてる場合じゃないです。そうやな。こんな感じのテレビではオンエアされていない収録後の楽屋トークが特定映像に入った二ケツ DVD 第33弾が発売決定。ジュニアケンコバの普段見ることができない楽屋裏の姿が盛りだくさん、不満悩み大爆発スペシャル。続いて千鳥大悟がジュニアの恥ずかしい過去を大暴露。でも昔、うん、10年前、もう十何年前ですかね、うん、僕多分ほぼ初めてジュニアさんと会った頃ですね。僕とコバさんとジュニアさんと陣内さんで飲みに行った思い出だっけ、はい、なかなか珍しい。さすがで、コバさんと陣内さんとジュニアさんは昔からで、うん、僕に そこに僕はひょっこりで、僕コバさんと陣内さんともほぼそんなに、そう、そんな時期に、うん、呼ばれて飲んで、うんうん、それこそジュニアさんがもう大阪おらんよね。はい、ジュニアさんは大阪いなかったです。コバさんと陣内さんは大阪おらんです、うん、のコバさんがジュニアさんに酒ついてるのってびっくりしたんですよ、僕は最初。なんで？いや、それが当たり前なんですけど、当たり前、僕らはコバさん見てるから、コバさんが人に酒ついてる思って、ちょっと親分ぐらいの年代の俺 がで、なんじゃこの人みたいな。J で、その次の日も大悟お前明日何してるって言われて僕行ったんですよ、うん、ジュニアさん。おうおうおう。でその一晩ほぼ喋らんままこの3人が喋ってるのを僕は酒をつぎながら、まあまあそうなるわね、もう3、4時間聞いてて僕から喋れず、おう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 。でもそんな僕を次の日も、うん、お前明日何してるって来いやって言われてタコシギ行ったんですよ、おうおう、居酒屋。おうおう。で2人っきり、もう昨日もあんまり喋ってない僕とジュニアさん、おうおう、うん、であのコバさんが酒をついてたあの噂の J、うん、とジュニアさんとカウンターに2人で座って一言も喋らん状態の時にジュニアさんがコートの右手から髪出して大喜利野郎やってました。病気出た。絶対受けん、おもろうても受けん。気持ち悪、何この人も。びっくり、わし酒飲みに来たのに。気持ち悪い。一番俺が店員やったら悪口のツイッター流しまくるもん。喋ることないから大喜利始めたって。コートの右ポケットに大喜利お題。タバコか携帯であれ。気持ち悪い、何この人。怖い怖い。でその時ですよ、その時かな、そのな一緒にそれぐらいでなんか気に入っていただいて、でまた大阪帰る時に大悟って呼んでくれてたんですよ。言ってたな、はい、ってんで、でなんか最初後輩が他のだからジュニアさん世代の後輩が来るまで僕が暇やから最初二人きりなんですよ、いつも。で毎回そのゼロになるんですよ。前何回飲んでちょっとわしが突っ込んだりもしてたのに、2、3週間後に大阪帰ってきたらリセットされてゼロになって、リセット、人見知りやから、病的人見知りやから。あなた初めてですか、僕は覚えて、姉は何ですかみたいな、もう一人同じの顔のがいるんですかみたいななるのよ。ほんでまたぐわーっと緊張して二人っきりで、またこの辛いのみたいな時にジュニアさんが言うた、あのイルカの話。イルカの、イルカの話、イルカの話。ここでも多分二ケツしてると思うよ、ね、昔な、うん、死体が下がらない、上がらない。でもそのまあその話かな、それの僕 の僕は答えの返しがすごかったです。で、死体が上がらないっていうの知ってるかみたいな話になって、うん、あ知らないです、イルカって実はそうやねんで、うん、あんまり上がらないらしいんで、どうなってるか知ってるかみたいな、いや知らないですみたいな。でなジュニアさんもそう、答えかどうかは知らんけど、聞いた話ではその年を取ったイルカがわーっともう死ぬってなった時に、若いイクラがそのイクラ若い、年老いたイクラおらへん、出来若この赤ん坊も、まだやもん、まだやもん、これからやもん、赤ちゃんの元。これがお二人にない大悟の可愛さ。この辺が D、 これが D、よりによっていくらだっすよ。イルカが死んだのが、うん、なかなか死体が見られへんのはなぜか、うん、みたいなことを NASA が
なんか NASA に聞きに行ったかなんかそんな話しちゃったな。イルカと喋れる人間が唯一おるみたいな。そうそう NASA にいて、うんはい、あそれで気づいたほんならついてこいみたいなんでボンベ背負って行って、うん、ほんならイルカが一匹来てもう年老いたイルカがあもうこれ死ぬからついてこいってついて行ったらイルカ若いイルカがな、はい、こう3匹ファーって来て、うん、正三角形作ると、うん、その年老いたもう寿命を迎えたイルカがその正三角形の真ん中を通ったら、うん、消える、うん嘘のようなね、うん、なんかでも信じるか信じないかはあなた次第ですみたいな話があったっていうのを聞いたっていうのを大阪の大悟に伝えたよ、うん、ただ今の僕とジュニアさんがこうやって喋れるような状況じゃないよ、うん、その一回リセットされたガチガチの緊張したカウンターで酒の味もわからん状態でこの話をされるでまたコートに手入れてあこの間やったわと思ったらやめてやめてでその話をされて、うん、でどう思うってこの話どう思う、うん、難しいこの答えむず一種のね大喜利みたいなこの答え次第ではこの人みたいな当時は気にするわな気にしなくて今やったらアホやなこいつも気持ち悪いなって思わんねんけど突っ込めるかもしれんけどその一言で何をどうされるかわからん、うん、でもわしはそこで変な、うんなんか答えを言うよりはおうおうおうそのなんかもう分かってますよ的なことを言うよりかは、はいはいはい、僕はここは可愛いバカな後輩であれと思っておうおうおうそんなことはないでしょうおうおういいよって言ったんですよって言ったらこのお方のお返しがそんなことでもないと地球ってつまんないよなやったんですよはぁ、あ、思うて言えんとせんねんそしてこの日の収録後楽屋トークではムキムキになってきてますねあ聞いてる、はい、成果が出てるんじゃないですかいつでも女性に見られていや女性用にあれよその腹筋はつけてないあれちょボヨボヨしてます、ね、もうお腹全然やってない、はい、ちょっとお腹はね、はいこれが好きっていう人もいるああ、それがちょっと可愛さの一つですもんねそうケンコバさんのそうはいゲスト大吾さん来てましたけど、うん、あのジュニアさん結構付き合いあるっぽかったじゃないですか、うん、ケンコバさんはいや俺も大吾は結構古いですよあ本当ですかうん、うん、何人かで飲みに行こうだうん変わらずあんな感じですかいやいい大人のなり方したと思いますよおお。昔なんか汚かったしね太ると言わないけどはいしゃべりすぎた顔してるこんな感じのテレビではオンエアされていない収録後の楽屋トークが特典映像に入った二ケツ DVD 第33弾続いて浜田雄太郎が激白した意外な体の悩みとはこの間もな番組とかでも一緒だったけども、うんはい、挨拶が大変やんそうですね、はい、周りにどういう方がいらっしゃるかっていうのも見えないんで、うん、そうなんですよだから横でマネージャーがずっと言うてもなそうなんですあ、ジュニアさんですとか、はい、だから僕が一人でいる時とかもたまにあるんですけど、うん、そういう人はなんか同じ人に何回も挨拶してもうたりとかもするんで、うんはい、だそういうのは結構やっぱ周りに人がいてくれないと困ったりしますねでもあるやんかそのパラリンピアとかの話聞いても、うんはい、なんかがこう逆に伸びたみたいなはい、そういうのあんのそうそうだから、うん、俺もなその話聞いてて、うん、一番うまいもん知ってんの浜田ちゃうかっつってもう目で一切騙されてへんねん騙されてないからもう味覚と嗅覚だけで、うん、だから一番うまいもんなんやって聞いたらなあ、おにぎりですっていうかうまいいやおにぎり美味しい美味しいけどこう見えて鼻悪いねんそう最近いろんなところでだから聴覚優れてるんじゃないですか嗅覚優れてるんじゃないですかって言われるんですけど慢性鼻炎なんですよ特化しとけよお前特化しとけよ特に優れてるとかあんまないんですよねじゃああれや、うん、あの偉そうにフレンチのシェフが最後皿拭いてくれるとか知らんねやあ全然知らない出す直前にこうねソースピッてこう拭いてくれるんですか拭いてくれてんねんあれなんてええ人なんですかでも自分で料理したりもすんねんな料理っていうほどじゃないですけど、はい、ウインナー焼いたりとか、お台所には立つんや、はい、立ちます立ちます、はい、あのガスコンロ使ってなんか焼いてるとちょっとなんか焦げすぎると匂いが
慢性鼻炎でも分かるぐらいの匂いが来るんで、はい、それでなんか目安にして作ったりしてます。だいたい焦げすぎの時に、だいたい焦げすぎです。焦げすぎで、はい、半熟の目玉焼き食うてみたいですよ。あれはな、難しいわ。ニケツ DVD 第33弾34弾35弾続々発売決定。未公開トークの他にも特典映像として第33弾に橋本がジュニアに聞いてほしい居酒屋で気になる細かいこととは。でもジュニアさんとかの、僕うまいこと言うのは多分ジュニアさんの影響やと思うんですよ。なんかあの2つの意味でとか多分言うてはったんで、その当時から。はいはいはい。で、あの細かい本とかも全部読ませていただいてるんで、そのなんか細かいとこは僕こういうとこちょっと自分も細かい、これジュニアさんどう思いますかっていうのあるんですけど、ちょっと聞いてみる。これあのたまにその居酒屋さんとかで皆さんもこのバーって先輩とかと熱い話してて、まあ、お作り御朱盛りみたいな頼んだとするじゃないですか、でバーって店員さんがお作り御朱盛り持ってくるじゃないですか、でバーってここはもう結構な熱量を帯びて盛り上がってると、でも店員さんは置いて帰らないですよね、で何やろうと思ったのタイミングみたいなのが入ってきて、あのすいません御朱盛り の説明の方をさせてもらっていいですか、ね、いやそのいやいつもは御朱盛りの説明はいいですけど、いや今こんだけ話してるんやったらこれがどちらの港で取れたそのワカサギでとかもういらないと思います。ああいういらんね、こういうことです。嬉しいです。こういう共感をいらんわ。それはあと居酒屋さんと俺は説明大好き、説明欲しいですか。でも割って、待つなと、それ出て行けよと思いますよね。出て行け、出て行けと、立ち去れと。あと居酒屋さん意外と気になんねんな、それ。そうなんです。営業時間とかもたまに先輩に予約取っといてって連絡するじゃないですか、どれぐらいまでやってます、ホームページ見ても書いてなかったりするじゃないですか、そうですね、あの夕方6時から、店長がね、力尽きるまでですとか、ちゃんと言えと、ね、店長が眠たくなるまでとか、いや、しんどいな、今日の気分でとか、それちゃんと言えと。あ、でもそれは、はい、いいように捉えてたけど俺、あ、じゃあいつまでもやってくれんねや。いや、でもなんかさ、でも後輩からしたらお開きの時間もちゃんと分かっとかないとまた行動しにくいんですよ、なんか先輩もベロベロで。でも先輩って、まあ、その辺なんかちょっとあるやん、もうそろそろ行こうかって言える権利が先輩にあるから。そうか、そっか。ジュニアさんダメよ、もう最近もうグダグダになるから。椅子に持たれてずっとこうなってるから、やっぱ切ないと。この間飲んだな。飲みました、つい最近。はい、あ、もうやばかったやろ、おめえや。やばかった、やばかった。寄ってはりましたけど全然大丈夫な感じでしょ。うそや、おねえやろ。あ、おねえなんすか。なんかね、ちょっと昔より柔らかいオーラを感じました。楽屋ご挨拶行った時も打ち上げの時でもなんか全員のなんか目を見て結構喋ってくれるというか、あのもうでもめっちゃ柔らかくなりました。やっぱ全員の目を見て喋る人になりました。髪の毛きちゃジャックナイフがよ、めちゃくちゃお優しい感じになりました、オーラが。ちょっとあと、まあ、まあ、これも雑談みたいなことでいいですよね。橋本のこの感覚、はい、ジュニアさんどうですか特集でいいよ。皆さん女性とご飯食べた時に、あの一口ちょうだいっていう問題って起きるじゃないですか。一口、あ、女の子言うね。はい、で、まあ、お互いケーキを食べていて一口ちょうだい、これはまあいいんですよ、なぜならマイフォークがあるから、はい、一口ちょうだいってそちらのフォークでこちら の, あのチーズケーキなりガトーショコラを裁断する分には結構なんですよ、ただそちらがなんか、まあ、カレーでも何でもいいですよな、まあ、なんかスプーンとか箸のみを使うもので、フォークは使ってはらない、僕はケーキを食べている、一口お前ケーキで女カレーいやいやいや、話よりそっちやおかしいな、ね、純喫茶行かない怒らへん。僕らは2軒目で見たらあるじゃないですか。まあその形状がフォークを使ってないと、僕がフォークを使って食べて一口ちょうだいの時にフォークで器具としてのフォークは1個しかない、でもわざわざ一口ちょうだいのためにフォークもう1個くださいっていうのもこの女性なり、その人もなんか衛生面気にしすぎてるからエチケットとしてあんま言わないじゃないですか。じゃあこのだから一口ちょうだい、分かりましたと。ただ私は今食べてる最中でこの一口は食べた方がいいですよね。で食べた時に相手にこのフォーク後に渡すわけじゃないですか。甘がみで行ったら残ってしまうチーズケーキとかガトーショコラなんてもんは、かといって次のターンやからといって綺麗にするために眠り倒してもまたこれは問題だと。だよな、気持ち悪いよそんな、まあ、特に橋本の下唇くぐり抜けたフォーク嫌やな。なんかそうなんですよね、ちょっと分厚すぎる。分厚いからペロンっていくもんな、全部こそいでいきそうやもんね。そうなんです、もともと薄かったんですよ。でもなんか歴代の彼女たちが眠りついてきたからちょっと太くなった。いやもうほんならフォークどうでもええやんけ。
なんやねんお前。トークだけでオチが大事だ。やかましいお前。うまいっすね。こういうほんまにこういうのすぐ言ってきますわ。もう好きやらば、こんなとこ見つけたら皆さんにね、刺さる話だったらよかったなと思います。トークだけで。コンプライアンスがもうちょっと前の時代だ、殺すぞって言ってたわ。続いて和牛川西が指摘する水田の潔癖症。しかし水田も不満爆発。潔癖もちょっと入ってるんですよ。潔癖入ってる、はい、だから楽屋とかでそのこっちからこっち畳でこっちからこっちはその普通に土足みたいなところがあるとするじゃないですか、うんうん、ほんなもうみんなこう畳のとこで裸足のまんまちょっとだけなんか物をパッと取って戻ったりすることってあるんですよね。ほんなもうそのこっちに一歩でも靴下で出ようもんなら、うん、あやめてやめてやめて、これはトイレにもつながってる土足の部分やからトイレを裸足で歩いてるのと一緒やからやめてとか言うんすよ、うん、そのぐらいそのだから普段からちょっとこう仲間内でもあの人潔癖や煙たがられてるんですよ。これでも分かりますよね。で、共感 分かりますよね。いや全然分からない。そう、ええやろ。トイレも、うん、じゃあトイレも歩いた靴でその楽屋 その土足のとこも歩く、ほなもうトイレと同じぐらいここが汚いじゃないですか。そこを靴下で歩いてそれでこっち戻ったらもうここもトイレと同じぐらい汚い、そこに先輩が寝転がる、トイレで先輩を寝転がらせるんかって話。いや例えば自宅やったらな、はい、それ守ってくれっていう、うちこうやってるからって言うけど、楽屋ってもう共同の場所やん、うん、共同の場所やからこそ綺麗にみんなが快適に、うん、まあ、みんなそういう意識はいるけども、はい、まあいろんな人がおるから、うん、いや僕間違ってないですけどね。いやただでもまあそじゃあ100歩ですね、潔癖はまだそのいいとして、うん、一回なんかみんなでこうライブの打ち合わせしようってなった時に、うん、なんかこう一人だけ荷物置いたままどっか行ったんですよ、うん、で打ち合わせ始めたのになかなかできない、戻ってこないから困ったもんやな、それは遅いなあいつみたいになってる時に、うん、いやちょっとこのカバン置いていってたんで、うん、カバンちょっとこう地べた置いて、うん、あいつ絶対に下に置いてるの見たことないよな、うん、下置いといたのか、うん、みたいになってちょっと隅っこの方の地べたに悪いいたずらやちょっとな、はい、お水田のカバン置いといたんですよ。ほんならしばらくして帰ってきて、ごめんごめんごめんって言って自分のその地べたに置かれてるカバン見た瞬間にこうやって無言でこうやって拾って、無言で机の上乗して、みんなのことゆっくり睨みよ。普通芸人やったら、なしてんのおいとか、おい汚いやんけっていいじゃないですか。もう何も言わんとこのまま戻ってきて。その日のことまだもちろん許してへんやろ。全然許してないです。いや、それで言うたらカバンを机に置く方が俺は嫌やわ。なんでですか。汚い、そんなもん。いや僕のカバンは汚いところに置いたことがないから綺麗なカバンなんですよ。いやいや、そのカバンを椅子に置くとか、はい、地べたに置くのもあれやけど、はい、机の上に置かれるのは俺そっちの方が嫌やわ、うん、あ、汚いカバンを使ってらっしゃるってことですか。出てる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 。僕のカバンはずっと上に置いてる。いや、思ってること全部言うたよ。僕のカバンはずっと上に置いてるから綺麗から別にここ置いてもいいんですけど、だからここにある肘をここに置くのと一緒ですけど、ジュニアさんはそのいつもその汚いカバンを汚い置いてるからそこの上に置いた時に、どっかお前床置いたりするやろ。置かないです。カバン置かないです。持ちます。持つかここに挟んでお前置いたらなんかちっちゃい子供が車に跳ねられそうになったらどうすんねん。カバンこうですよ。カバンも守る。カバンも守ります。嫌なんですよ本当に。で、ちょっと話持ってたで。いや何でも持ってないやん。持ってるような話でもなかったわけ。僕のカバンがそのままポンと置いただけで怒ったようなこと言ってましたけど、うん、そのなんかマフラー的なもんとかなんかそのちょっと帽子的なもんとかもとかも下に置いてたんですよ、はあ、こいつらは、はあ、身につけるものを、うん、その床この床を言うたらトイレとつながってるわけですから、トイレにその置いたやつをここにトイレに落としたマフラー負けますか。そもそも打ち合わせに時間通りみんな集まってやろうってお前どこ行ってて。社員さんと喋ってました。それ打ち合わせが始まらへんねん。お前がいいんから。お前が悪いやんそれ。今ので俺のこと一生許さへんけか。お前が悪いやん一言でめちゃくちゃ睨んだやんけ。その目でした。うん、いや だからって何でも許されるわけじゃないですよ。いや、トイレなんか全て地続きや。世界中、はい、地球上全部トイレと地続きやで。だからトイレからたくさん離れてくれれば離れるほどだんだんマシになります。え、だからトイレからだからすっごい離れた道路とか。じゃあこのお客さんは全員汚い足してんねん。足は汚いです。すいません。ました。そしてここからは
収録後に毎回撮影している楽屋トークをテレビ初公開。結構水田さん潔癖症だったじゃないですか、うん、ジュニアさんも共感するかなと思ったんですけど。全然違うね。おこれは綺麗好きっていうぐらいの、うん、そんなちょっと靴下でその辺歩くなんて全然余裕やもん。おお、お子さん生まれていろいろ、うんこもするしね、はい、トイレからどうなんて茹でられてもここでうんこすんねんから。ジュニアさんがもう漏らしてる場合じゃないです。そうやな。こんな感じのテレビではオンエアされていない収録後の楽屋トークが特定映像に入った二ケツ DVD 第33弾が発売決定。ジュニアケンコバの普段見ることができない楽屋裏の姿が盛りだくさん、不満悩み大爆発スペシャル。続いて千鳥大悟がジュニアの恥ずかしい過去を大暴露。でも昔、はい、10年前もう十何年前ですかね、うん、僕多分ほぼ初めてジュニアさんと会った頃ですね。僕とコバさんとジュニアさんと陣内さんで飲みに行った思い出。なんだっけ、はい、なかなか珍しい。コバさんと陣内さんとジュニアさんは昔からで、うん、僕に そこに僕はひょっこりで、僕コバさんと陣内さんともほぼそんなに、あ、そう、そんな時期に、うん、呼ばれて飲んで、うんうん、それこそジュニアさんがもう大阪おらんよね。はい、ジュニアさんは大阪いなかったです。コバさんと陣内さんは大阪おらんです、うん、のコバさんがジュニアさんに酒ついてるのってびっくりしたんですよ僕は最初。なんで？いやそれが当たり前なんですけど、当たり前、僕らはコバさん見てるから、うん、コバさんが人に酒ついてる思って、ちょっと親分ぐらいの年代の俺がで、なんじゃこの人みたいな。J でその次の日も大悟お前明日何してるって言われて僕行ったんですよ、うん、ジュニアさん。おうおうおう。でその一晩ほぼ喋らんままこの3人が喋ってるのを僕は酒をつぎながら、まあ、まあそうなるわね、もう 3,4 時間聞いてて僕から喋れず、おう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 。でもそんな僕を次の日も、うん、お前明日何してるって来いやって言われてタコシギ行ったんですよ、おうおう、居酒屋。おうおう。で2人っきり、もう昨日もあんまり喋ってない僕とジュニアさん、おうおう、うん、であのコバさんが酒をついてたあの噂の J とジュニアさんとカウンターに2人で座って一言も喋らん状態の時にジュニアさんがコートの右手から紙出して大喜利野郎やって言ってた。病気出た。絶対受けん、おもろうても受けん。気持ち悪い。何この人も。びっくり、わし酒飲みに来たのに気持ち悪い。一番俺が店員やったら悪口のツイッター流しまくるもん。喋ることないから大喜利始めたって。コートの右ポケットに大喜利お題。タバコか携帯であれ。気持ち悪い。何この人。怖い怖い。でその時ですよ、その時かな、ああ、そのな一緒にそれぐらいでなんか気に入っていただいて、ああ、でまた大阪帰る時に大悟って呼んでくれてたんですよ。言ってたな、はい、ってんで、ああ、でなんか最初後輩が他のジュニアさん世代の後輩が来るまで僕が暇やから最初二人きりなんですよ、いつも。ああで毎回そのゼロになるんですよ。ああ前何回飲んでちょっとわしが突っ込んだりもしてたのに、二三週間後に大阪帰ってきたらリセットされてゼロになって、リセット人見知りやから、病的人見知りやから。あなた初めてですか、僕は覚えて、姉は何ですかみたいな、もう一人同じの顔のがいるんですかみたいななるのよ。ほんでまたぐわーっと緊張して二人っきりで、またこの辛いのみたいな時にジュニアさんが言うたあのイルカの話。イルカの、イルカの話。イルカの話。ここでも多分二ケツしてると思うよ。昔な、うん、あ、死体が上がらないな、うん、上がらない。でもそのまあその話かな、それの僕の、あの僕は答えの返しがすごかったです。で、死体が上がらないっていうの知ってるかみたいな話になって、うん、あ、知らないです。イルカって実はそうやねんで、うん、あんまり上がらないらしい。でどうなってるか知ってるかみたいな、いや知らないですみたいな。で。なジュニアさんもそれ答えかどうかは知らんけど、聞いた話ではその年を取ったイルカがわーっともう死ぬってなった時に若いイクラがそのイクラ若い、ああ年老いたイクラおらへん、出来若、赤ん坊まだやもん、まだやもん、
これからやもん。赤ちゃんの元。これがお二人にない大悟の可愛さ。D、この辺が D。これが D。よりによっていくらだっす。イルカが死んだのが、うん、なかなか死体が見られへんのはなぜかみたいなことを NASA がなんか NASA に聞きに行ったかなんかそんな話しちゃったな。イルカと喋れる人間が唯一おるみたいな、そうそう NASA にいて、うんうん、はい、あそれで気づいたらほんならついてこいみたいなんでボンベ背負って行って、うん、ほんならイルカが一匹来てもう年老いたイルカがあもうこれ死ぬからついてこいってついて行ったらイルカ若いイルカがな、はい、こう3匹ファーって来て、うん、正三角形作ると、うん、その年老いたもう寿命を迎えたイルカがその正三角形の真ん中を通ったら、うん、消える、うん、嘘のようなね、うん、なんかでも信じるか信じないかはあなた次第ですみたいな話があったっていうのを聞いたっていうのを大阪の大悟に伝えたよ、うん、ただ今の僕とジュニアさんがこうやって喋れるような状況じゃないよ、うん、その一回リセットされたガチガチの緊張したカウンターで酒の味もわからん状態でこの話をされた。またコートに手入れてあこの間やったわと思ったらやめて。やめて。でその話をされてでどう思うってこの話どう思う、うん、難しい。この答えむず。一種のね大喜利みたいなこと。この答え次第ではこの人みたいな。当時は気にするわな。気にします。今やったらアホやなこいつも気持ち悪いなって思わんねんけど。突っ込めるかもしれんけどその一言で何をどうされるかわからん、うん、でもわしはそこで変な、うん、なんか答えを言うよりは、おうおうおう、そのなんかもう分かってますよ的なことを言うよりかは、はいはいはい、僕はここは可愛いバカな後輩であれと思って、おうおうおう、そんなことはないでしょう、おうおうおう、いいよって言ったんですよ。って言ったらったこのお方のお返しが、おうおう、そんなことでもないと地球ってつまんないよなやったんですよ。はぁ思うて言えたせんねん。そしてこの日の収録後楽屋トークではムキムキになってきてますね。あ、聞いてる？はい、成果が出てるんじゃないですか。いつでも女性に見られて、いや女性用にあれよ、その腹筋はつけてない。あれちょっとボヨボヨしてますね。お腹全然やってない、はい、ちょっとお腹はね、はい、これが好きっていう人もいる。ああ、それがちょっと可愛さの一つですもんね。そう。ケンコバさんの。そう。はい。ゲスト大悟さん来てましたけど、うん、あのジュニアさん結構付き合いあるっぽかったじゃないですか。うん、ケンコバさんは。え、俺も大悟は結構古いですよ。あ、本当ですか。うん。何かで飲みに行こうだ。うん。変わらずあんな感じですか。いや、いい大人になり方したと思いますよ。おお。昔なんか汚かったしね。大人って言わないけど。はい。しゃぶちみたいな顔してる。こんな感じのテレビではオンエアされていない収録後の楽屋トークが特典映像に入った二ケツ DVD 第33弾。続いて浜田雄太郎が激白した意外な体の悩みとは。この間もな番組とかでも一緒だったけども、うん、はい、挨拶が大変やん。あ、そうですね、はい、周りにどういう方がいらっしゃるかっていうのも見えないんで、うん、そうなんですよ。だから横でマネージャーがずっと言うてもな、そうなんです、あ、ジュニアさんですとか、はい、だから僕が一人でいる時とかもたまにあるんですけど、うん、そういう人はなんか同じ人に何回も挨拶してもうたりとかもするんで、うん、はい、だそういうのは結構やっぱ周りに人がいてくれないと困ったりしますね。あ、でもあるやんか、そのパラリンピアとかの話聞いても、うん、なんかがこう逆に伸びたみたいな、はい、そういうのあんの。そうそう、だから、うん、俺もなその話聞いてて、うん、一番うまいもん知ってんの浜田ちゃうかっつって、あ、もう目で一切、まあ、騙されてないからもう味覚と嗅覚だけで、うん、だから一番うまいもんなんやって聞いたらな、あのおにぎりです。っていうか、うまい、いやおにぎり美味しいけど、こう見えて鼻悪いねん。そう、最近いろんなところで、だから聴覚優れてるんじゃないですか、嗅覚優れてるんじゃないですかって言われるんですけど、慢性鼻炎なんですよ。特化しとけよお前。特化しとけよ。
特に優れてるとかあんまないんですよね。じゃああれや、あの偉そうにフレンチのシェフが最後皿拭いてくれるとか知らんねや。あ、全然知らない。出す直前にこうね、ソースピッてこう拭く。拭いてくれるんですか。拭いてくれてんねや。なんてええ人なんですか。でも自分で料理したりもすんねんな。料理っていうほどじゃないですけど、はい、ウインナー焼いたりとか。お台所には立つんや。立ちます立ちます、はい、あのガスコンロ使ってなんか焼いてるとちょっとなんか焦げすぎると匂いが慢性鼻炎でも分かるぐらいの匂いが来るんで、はい、それでなんか目安にして作ったりしてます。だいたい焦げすぎの時に。だいたい焦げすぎ。焦げすぎで、はい、半熟の目玉焼き食うてみたいですよ。あれはな、難しいわ。未決 DVD 第33弾34弾35弾続々発売決定。未公開トークの他にも特典映像として第33弾に。
I've been in a long time. I feel like nobody has ever made me feel the way I do, like you do. I feel safe and happy with you. I have been